と申します。皆さん一度は狭山市に足を運んで、ください。お願いします。狭山王子の、ご縁結び、本日のゲストは、母ちゃんの現場弁当、狭山市で、会社市で、運営されている、根本ゆかりさんにお越しいただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。すいません、自己紹介の方、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。と狭山市の風市の方で、あのお店というよりも製造業、お弁当、お惣菜の製造業ということで許可を得て、はい、受注発注、事前注文をいただいた方に、お弁当をお届けするっていうところをやってる、母ちゃんの現場弁当と申します。はい、今は、お客さんの声をいただいて、はい、5食以上が無料配達っていう中に、どうしても1食でも2食でも、買うことできませんかっていう声が多かったので、まあ、製造業の場所に、はい、取りに来ていただけるんであれば、はい、1個からでも予約注文で販売しますというところで、そこも徐々に近所の人が喜ばれて、毎日一組一組と買いに来られている状況です。はい、はい、私の方ももう数回ちょっとご購入させていただきました。非常にね、一人暮らしなんでね、お魚とかほとんど食べる機会が正直少ないので、非常にメニューにあって、助かってます。あとまたね、えのきだとかのソテーだとか卵焼きだとか、家庭に、ね、での味も楽しめて、非常に、満足させていただいてます。でも今結構口コミとかで広がって、まあ、団体さんだとか会社さんだとか、あとテレビ撮影のロケだとかいう形にもどんどん、広まっているので、非常に、すごい、口コミの、まあ、その、速さとか、そういうのを多分いろいろ感じられてるんじゃないかなと思うんですけども、いかがでしょうか。そうですね。スタッフともども、今、5人体制で、まあ、作ってるのは私が、はい、メインなんですけども、やっぱりこう、はい、配達だったりとか、はい、詰める作業だったりとか、はい、SNS 関係ですよね。どうしても私、はい、どちらかというとやっぱりアナログなので、まあ、はい、もちろん私も10年ぐらい前から、Facebook っていうのはやらせていただいてたんですね。ちょっと歴史を刻みたいなじゃないけども、はい、思い出に残しておきたいなっていうのは、お勤め人の時からやってはいたんですけども、はい、まあ、そういうことがきっかけになって、若いスタッフがいろいろ知恵を絞って、とにかく、はい、呼びかけられるところは全て呼びかけろっていうのが最初の合言葉だったんですね。だからまあ、インスタからツイッターからフェイスブックから、まあ、アカウントを取れるところまで取って、まあ、CM とかも入れながら、今、発信をしてくれてるのが本当に数字になってきてるなっていうのは、もうひしひしと感じて、やっぱり業務が追いつかない状態にはなってきてます。はい、なるほど。なんか今、多分メニューとか多分決めるのも結構大変そうですよね、日替わりで。そうですね。今、定期的に、野鳥工業さん、ホンダ関係の部品っていうか、はい、パーツを作ってるところは月曜日から金曜、もしくは土曜日や祝日も、はい、稀に、織り込んで、届けさせていただいてるんですけど、はい、やっぱり毎日食べるのって、はい、同じものって飽きちゃうと思うんですよね。そうですね。だからやっぱり、楽しんでもらいたいし、昭和の時代のお袋の味っていうのを残す意味では、はい、必ずごまだったり、酢の物だったり、はい、あえ物、煮物で、魚と肉を交互にすることで、もう、はい、食べなきゃいけないじゃないけど、だんだん慣れて食べてくれるようになってほしいっていう願いを、毎日のコメントに入れながら、でも、工場に取り、配達に行くと、たまに若い子たちと会うんですよね。そうすると、はい、酢の物が食べれるようになったよ、母ちゃんとか。はい、こういう声を聞くと、やっぱり一番嬉しくて、はい、苦手だろうって思うから、ちょっと控えめには作ってるんだよ、みたいな声をかけながら、はい、本当にこう、家族のような、お客様が一、はい、息子のような感じでやらせていただけたらいいなとは願ってます。はい、本当にちょっと母ちゃんの現場弁当、ちょっと名前そのものに近いものになってる感じましたね。僕も、
あんまりもう一人暮らしして長いので、あんまり家庭、母親の料理食べることも少ないのでね、ちょっとそういうの、非常にありがたいなって感じました。で、また今度は、お店の方に、テナントの方に出店もされるっていうことで、はい。ますます忙しくなるんじゃないかなっていう感じで、多分人も必要になってくるだろうし、はい、そうですね。まあ、量も必要になってくるだろうし、作る量もかなり、はい。大変になってくるのかなと。そうですね。まあ、一応、私もいろいろな子育て、子供6人を育てる中で、はい、まあ、紆余曲折ある中で、まあ、最後の土地と思ってたどり着いたのが狭山の町だったので、はいはい、なんとか狭山の活性化にも、はい、貢献できるように、地域の発展や、はい、そういう社会貢献みたいなところが、ちょっとおこがましいですけども、今、はい、社会福祉協議会さんの方もいろんな店舗の方がお弁当を取ってくださるようになった中では、まあ、はい、何か、こう、子ども食堂みたいな形でね、イベントをやるときは、こう、無料でおにぎりを提供させていただいたりとか、何か形にならないかなっていうのを、その都度その都度、皆さんと模索しながら今、会話をしている段階なので、早く形になるのが楽しみですね。はい、あ、そうですね。はい。あと、ちょっと別の話なんですけど、狭山に移る選挙、今、どのくらいになるんですか？狭山に来てからは、はい。入り曽の方に、4年ぐらいいて、はいはい。この後に、ここの風市が3年ぐらいになるので、まだ7年ぐらいですね。あ、そうですね。はい。僕もまだ5年ぐらいなんですけど、最後に移住して。あ、同じぐらい。はい。はい。ちょっと、ね、まだまだ、ちょっと、まあ、住みやすい街ではあるんでね。はい。なかなか、人もすごくいい人が多くて。はい。なかなか、まあ、東京からまあ1時間ぐらいっていう形の地域なんですけども。はい。まあ、なかなか、いいところがあって、まあ、いいお店というのも、本当にね、母ちゃんの現場弁当さん、非常になんか近い感じでちょっと接してくれて、僕非常にもうありがたい存在であるんで、はい、もうなんかいろいろね、なんか、お店同士で結構助け合ってっていうのもいろいろ多いので、狭山の方は。そうですね、はい。そうですね。はい。まあ自治体とか、今、キッチンカーだとか、そういったコラボも結構、はい、まあ非常にちょっと助かってます。いえいえいえ。今後ともちょっと、またよろしくお願いしたいんですけども。そうですね。いろんなことを教えてください。はい、よろしくお願いします。はい、何かあれば、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい。本日のゲストは、根本ゆかりさんです。はい。母ちゃんの現場弁当の根本ゆかりさんです。ありがとうございました。ありがとうございました。よろしくお願いします。あ、すいません。最後に、はい、ちょっとこれで、ちょっと狭山の輪ってやってもらえないかなと思う。狭山の輪、ありがとうございます。ありがとうございました。